やばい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 や
ジャンプ44号冒頭が一番疲れんだよなこれ。そうですね。はい、ということでやってきましたジャンプ44号ということなんですけども、はい、今週もワンピースが熱い展開でどうして急に。はい、OK です。はい、今週も暑かったですね。まあ、今週暑かったといえばさ、はい、やっぱり正体がちょっと分かりかけてると。このルナーリア族でこれなんなんやろね。そう、キングがね、いやほんまにそう、どんな顔してんのよこれ。最後のコマさ、チラッとこの辺だけかけて見えてるやんか。そうこれどう見える？いやこれなんなんやろね。ちょっとバレットっぽいっすけどね。俺ね、これね、どっかで見たことあるな。はるか昔って思ったんですよ。たどり着きました。なんすか？こちらです。大の大冒険に出てくるハドラー。いやこれハドラーやったらみんなびっくりするやろな。これオールバック感がめちゃくちゃハドラーに似てるんよな。なんか確かに小2の時大の大冒険めちゃくちゃ好きやろ。おお、なるほど。怖さといったらハドラーって思ってるんですよ。なるほどね。でしかも今回珍しくワンピースであんまり肌にトーンを貼ってるキャラっていないんですけど、ちゃんとスクリーントーンが貼ってるんで、まあ言ったらこの間服部平次みたいなちょっと色が濃いか、そうですね、もしくは肌色じゃないんじゃないかと。なるほど。まあ魚人みたいにいろんな色があるわけで、肌にね。そういう可能性だってあるわけじゃん。確かにな。そうだからルナーリア族って僕たちがもう日本人の肌色じゃないのかもしれないと。それはありえますよね。そう思っちゃったんですよ。はい、キングが出てきた時ってさ、めちゃめちゃフォルムかっけえと思ったやんか。うん、うわこいつめちゃくちゃ強そう、全身黒いやんみたいな。おそうだから仮面をつけてることにあんまり違和感はなかったんだよね。そうですね。そう今これで改めて仮面ってなったらどんな素顔してんだってめっちゃ気になるやん。いやそうなんよな。そう、まあ、ちょっと古い話になるけど、小田先生がパンダマンを書くきっかけになった作品「筋肉マン」。これ超人にね応募するためにパンダマンっていうのが開発されたらしいんですけども、筋肉マン主人公もマスクめっちゃ変やんか。でもマスク外したらめっちゃイケメンやねん。おおっていうようにギャップっていうものがあるやん。ギバルみたいにものすごいごっつい仮面してても開けたらめっちゃ変な顔してるから。そうですね、ギャップっすね。そうだからここで来て小田先生のパターンってギャップを求めるかほんまにすごいやつかですよねのどっちかしかないやんか。じゃあこのパターンでいくと僕たちの知ってるキャラではなさそう。そしてやっぱりここでブサイクみたいな変なギャグに走ることもなさそうですね。っていうことはルナーリア族をちゃんと描きたいんだと思うんだよね。絶対意味ありますよね。そう悠々白書の V みたいにあえて鎧を着てるっていうのは自分の容器っていうものを外に出さないため、自分の内なるものを隠しておくための鎧っていうものが存在するので、キングがもしほんでバーンって言ってなんか仮面とかババババーンって割れたらものすごいルナーリア族としての進化みたいなのがボワーンって言って暴走する。めちゃくちゃ燃え出すみたいなね。そうそう発火しすぎですみたいな燃えちゃうからっていうことになるからやれますよね。そうそうでもその煽りがね、その素顔とはって書かれてるから絶対この素顔に関して秘密があることはもう間違いない。重要なね何かあるんでしょうね。そうしかもめちゃめちゃ怒ってるやろ。例えばね韓国の湯みとか確かにそう呪われてるからそれ見たら石になるよってなってるから湯みっていうものをそれでごまかしてんやけど、実は天竜人の奴隷の紋章があるから見られたくないっていうことやったんだよね。そうですね。それと同じように何か絶対見られたくないトラウマっていうものがあるから素顔を隠してるんじゃないか。もしかしたらねここのほっぺとか出てきたらね「ノー」って書いてるかもしれんからね。どうしてなんか寝てる間にみたいな寝てる間になんか落書きされちゃったみたいな。落としなさいそれやったら恥ずかしくてもう消せないみたいな。これ次描かれると思う？いや割れてほしいけどな。そうゾロもさめちゃくちゃ戦いの中で成長してるというかやっぱ本気やんか。戦ってますね。そうで今回ゾロさ間一髪やったでしょ。そう落ちそうやったからね。落ちたんだよちょっと。それをクリアランスっていうね謎のこの剣技で戻ってくるっていう。まあ3時だったらねスカイウォークで空ちょっと飛べるんやけども、ゾロがちゃんとこうやってバーンって言って一回跳ね返すってめちゃくちゃかっこよくないこれ。そうやね。まだこれは決着ついてないから決着がつく頃には仮面割れてるんやと思う。そしたらどういうやつが出てくるのかってことだよね。確かにだって百獣海賊団の面々も見たことない言うとったからね。そうなんだよね。どうなんだろうね。こんだけ漆黒の黒いマスクっていうと、まあ僕の中でもダース・ベイダーしかもう思い浮かばへんねんけどさ。なるほどなるほど。スター・ウォーズ生命を維持するためにマスクをつけてるんやけど、そういう意味と似てんのかなと。つまりこのマスクがなかったらちょっとうまく呼吸できへんとかさ、
何かいろんなこのマスクについての価値っていうか意味があるんだろうね。まあそうでしょうね。そう、今までその黒い羽にばっか注目してたから、インペルダウンの看守たちもみんな羽つけてるから、その関連性とか疑ったりしてたじゃないですか。そうですね。そう、でもなんかこれに来て黒ずくめのマスクっていうことを今まであんまり気にも留めてなかったから、すっごい楽しみやな、この。いやもうほんとそうよ。東也君は今回のジャンプの中で一番どこが気になりました？まあこれキングの素顔ももちろん気になったんですけど、まあやっぱりこの桃之助ですよね。小村雲も使えるようになったりとか、すごい速度で桃之助が成長したよなっていうところが、ほんまやね。そう、なんか注目ポイントでしたね。空をね、僕たち飛ぶっていう機会がなかなかないから飛んだことはないね、人はね、実感がないじゃん。でもプールとか海だったらよくわかるなと思って。前溺れちゃった人がトラウマになってる、だから海に入りたくないっていう気持ちわかるじゃん、なんとなくね。その中で飛べるようになってるじゃないですか。ってことは急にこの場面の中で海に落とされて泳げるようになってるのと同じじゃない。それは8歳の子がだよ。いやすごいことよ。それぐらいのことを克服してると思ったら、桃之助のこの短期間の成長と覚悟ってすごいよな。いやそうですね。それにまずちょっと感動すんねんけど、じゃあ今回もですね、1ページ目から一緒にストーリーを振り返りながらちょっと考察一緒にしていきましょう。第1027話、想像を超える危機ということで、想像を超える危機って今回何のこと言ってたんやろな。鬼ヶ島がちょっと崩れか来てるとかなんかな。何度もあってん、その例えばドレスローザ編では鳥かごを発動していた国が滅びかける。そうですね。で魚人島編では巨船ノアが降ってきて魚人島滅びます。アラバスタ編では一国を滅ぼす爆弾が爆発して国滅びます。確かに確かに。国滅ぶ系終盤になったら定番なんですよ。よくあるよね。そうで、今回は特に大きいものが降ってくるっていうのはもう巨船ノア以来かなと。そうですよね。いうふうに思ってくると、じゃあ巨船ノアが降ってきた時ってどうやって止めたかっつったら、実はルフィじゃないんですよね。白星なんですよね。そうなんですよ。そう、ポセイドンの力を覚醒させて太陽類を使って止めたんですよ。そうだよね。ということは今回、前は水だってね、だからポセイドン。今回はウラヌスっていう説があるんじゃないか。まあ空やからね。そう、天空を司る神様っていうことでウラヌスっていうのは大体言われてるから、そう思ったら空から降ってくるものを止めるウラヌスぐらいの力がなかったら巨船ノアを止めた時のインパクト薄なるやんと。ですよね。桃之助が落下する鬼ヶ島を止めたら、もはや桃之助がウラヌスなんですよ、僕からしたら。おお、なるほど。そうなんです。今ホムラグモを出せるようになったっていうこともそうなんですけど、ホムラグモってそもそも SBS で明かされてたんですよね。龍は雲を出してそれを掴みながら飛んでいくみたいなこと聞いたことあるって小田先生が答えられてるんだけど、わざと本編の中でももう一回言い直すっていうことは、そうですね。そう、こっからホムラグモをめちゃくちゃ出すんだと思うよね。それについて説明が変な感じになっちゃうから、ちゃんともう一回説明させたんやと思って言いますね、僕は。確かに。なのでここで雲を出す、つまり天候を操るっていうことなんですよ。っていうことが僕の考察なんですよね。サブタイトルで考察してるっていうだけ、よくわかんないやり方やってるんですけど、どう思うこの説。ウラヌスかとかわかんないですけど、もうそれぐらいの力を秘めてる身だったなってことは思いますよね。そうだよね。だからつまり巨船ノアが降ってくる部分を今回は桃之助が担当したらめちゃめちゃ綺麗やん。綺麗っすね。もしかしたらめっちゃ竜来るかもしらんみたいな。ジンベエがジンベエザメたくさん読んだように。そうそうそう。空想上の生き物なんだろうけど、ドラゴンっていうのは確かに存在したわけ。ドラゴン13号とかね。ワノ国には竜斬り伝説もあるわけだから、竜の仲間とかたくさんいるとして、それが天からズワーってこうたくさん来て、シェンロンみたいな。中にはその、ぼーやーよい子だみたいな。昔話のね。そうそうそう。まあみたいなちっちゃい子も乗ってるかもしれないけど。確かに確かに。たくさん来て、ここは俺たちに任せろ。命令だけしてくれみたいなやつで、竜がみんなホムラグモを作って、鬼ヶ島をこうふかって浮かして元に戻してくる。それは熱いっすね。めちゃくちゃ見たい展開じゃん。竜集合。これは桃が操ったのかって、拙者が操ったってことだ。ね、ウラヌスとは実は竜そのものだったっていう説。なるほど。それだったらね、海が海洋類を操るっていうのに対して竜を操る何匹もったら、もう確かにね。ごめん、もう今日なんか進まへんわ。もうこの考察なんか深掘り会とかやろうと思ったけど、めちゃくちゃ言うてもうたわ。言いたいんやもん。まあ明日はね、僕がまだ今日言えてないような、気づいてないような深掘り会をのすけさんと撮るんで、そちらも楽しみにしてほしいんですけど、まずストーリーですよ、大事なのは。そうですね。はい、まず1ページめくりましてですね、猫まぶしの旦那を気ぃつきや数路になるぜということで、まだね、雲はパッカー割れてる状態なんですけど、なんとか戦いを無事終えてね、なんかほっとしてるのがいいよね。そうね。ベロスペロのベロ見てみよう。ブルルルーっていうの。確かに長いね。ねえ。で、ゴーってなって、俺ね、ここでさ、鬼ヶ島が真ん中にあって上に月あんじゃん。はい。日誌で読んだって左に文字が書いてあって、ここでね、ドンって書いてあるでしょ、効果を。このドン、
過去に一番大きいドンかもしれないスケール的にはスケール的にね。そう鬼ヶ島よりでかいからね。これは過去最大級のドンちゃうか説ある。おお、確かに確かに。じゃあこの555も過去最大級かもしれないですね。そうそう。日誌で読んだロジャーと白ひげが激突した時もあのシーンですよね、まさにね。天が割れたって。雲割れるぐらいいくんやったら多分どころでも割れそうだもん。いや、そうそう。割れへんのかな思って。でもそれがねちゃんと下にこう地面でこう響いてて多分崩れていってるんやと思うんやけども、ここでさルフィとねカイドウがね対峙して睨み合ってるところ俺すごい好きなの。ルフィは満身創痍なんだけど全然まだ余力ある感じで、逆にカイドウが後半を読んじゃってから見てるからもあるんだけど、ちょっとしんどそうというか、まあ確かにね、こいつもしかしたらやりよるのかみたいな、ちょっとやばいぞみたいなね、そう感じありますよね。そうジョイボーイになるのかみたいな。ああ、なるほどね、そういう焦りが。そう、はい、その次めくりまして、ああヤマトが怪我してますよ、雷鳴発揮食らった時が、まあ、防御しきれなかったということでね、あの鏡のね分身みたいなやつがね、ヤマトって言ってルフィが命令するんですけど、何かと言ったら、桃之助を助けろと。で桃之助はまあ反論するんですけども、それはそうだね、頭では分かっておる。でも人がそう簡単に変わると思うよ。その通りなんや。まあもちろんね。そうでそこでね竜の頭に乗るヤマト、すごい構図よねこれね。そうカイドウの息子とおでんの息子は一応共闘してるっていうのが、いや本当にね不思議よね。僕がついてる、さっきはごめんね君の元を離れるって、なんでこんな優しくなれるんやねえ、ほんまに。そんな母性あふれる感じになるんやね。なんかあんだけなんか暗い過去あったらなんでこんな急に優しくなれる思って。いやほんまよ、マジでええやつや思って。そうなんかちょっとごめんねっていうところがなんかねえ別に悪くないのにね。おいヤマト桃之助どこへ行く気だって、カイドウに追ってこられたらもうね死をかめちゃめちゃ怖いよ、ギャー言うてるからね実際ね。でここでさ力をくれ金右衛門聞く、拙者は必ずって言うけど、なんで金右衛門と聞くやってんだろう。これ分かる人いる？なんで雷蔵とかは入れてあげへんかったんやろな。もうなんかめんどくさなったんじゃん。いや結構一緒にいてくれたよ。金右衛門分かるよ。まだね。聞く好きなんかな。ねえ、まあだったら父上とか言うんだったら分かるけど、菊入ってんのってなんか確実に死んだことを悟ってんのかなと俺思ったんだよね。まあそれが一番濃厚でしょうね。そう、金右衛門なんかとどめをさ、だってカイドウに刺されてるわけやんか。で菊もねもうあんな感じだったから、そうですね。でまあ見聞色がもう覚醒してるか分かんないけど、桃之助ってめちゃくちゃ敏感に人の声聞き取れるから、多分声がなくなったの分かったんやろな。だから逆に言うと阿修羅童子が生きてる可能性が高まったってことですよね。そうだからそういう描写で菊を入れたのかもしれないなとは思ってるんですけど、謎です。もう想像なんで、追ってくるカイドウを息子ヤマトが止めるっていうシーンがありますと。はい、でそれをルフィがまあ止めに入るっていうことで、分かってる、一人でやりたいんだろっていうことで、やっぱ差しなんだね。そうやね。で落ちていくんですよ竜が。そう桃がね。そこで雲を生み出し雲をつかみ空をかける。そうね、すごいね。その雲の名はホムラ雲って言ってるけど、これやっぱ重要なんかな。いやこれコツつかむの早すぎるやろうと思ってねえ。しかもやっぱまとい方もすごい出してんじゃん。そうねえ。でその次これすごい描写よね。でっかい島が置いててその横を竜がいるって。これワンピースでこんなシーンを見るとはもう、思ってなかったね。イーストブルー編を当時楽しみにリアタイで読んでた俺からしたら、こんな竜が出てくるってどんな世界やねん思って。空に何浮かんでるしなみたいな、島みたいなね。島が崩れ始めてるっていう、なんかもうラピュタが最後宇宙行く時のシーンみたいな感じで確かに下からのね図になってんねんけど、まさかカイドウの力が弱まってる。カイドウやっぱりちょっとぜいぜい言ってんもん。なんかしんどそうっすよね。こんな危なっかしいもの鼻の目から生かせるかということでね、もうこれ桃之助が奮闘するんですよね。いやこれすごいよ。まあ単純なルールなんだけど、これを押し返すにはそれよりも強いホムラ雲を出すしかないということで、ホムラ雲にも強弱あるのみたいなね。で次めくりまして、それに拙者とカイドウと同じ力があるとは限らない。これは結構伏線ポイントだと思ってて、確かにな。まあ失敗作っていうね、人造の悪魔の実、桃之助がパンクハザードで食べた実っていうのがやっぱ生きてると思っていて、失敗作イコール弱くなってることではないやんか。そうもう制御できないほど強力な力を備えてしまった可能性もあるし、それも失敗ですよね。そういう意味ではちょっとしたことでも、はいボロブレス、はいあくび我慢しないでくださいね。ほんまにね、毎度このだよね。どう思う豊君はこれ。そう思います。失敗作やなっていう。だから何が失敗だと思うこれ。制御できない力を持ってること。制御のどうなると思う？ホムラ雲がいっぱい出てくる。そうなんかほんまこうやってるかもう早弁してる生徒に当てたら適当に答えられた先生みたいな。この
のままカイドの思惑通り着陸したとしても都に多くの犠牲者、そうだよね、こんな島が降ってきたらね。おお、びっくりするよ。最悪なのが万が一カイドが本人が近づけた時、ホームラグマキの鬼ヶ島地上に叩きつける。この後がめちゃくちゃ物騒ですよ。鬼ヶ島の内部には信じられない量の兵器がある、火薬もある。もうこれ核みたいなのもあるのかな。すごいよな。この鬼ヶ島は巨大な爆弾と同じ大きさということで、もうね、これはもうペルでも無理でしょ。さすがにね。ね、もうこの距離じゃ都の人たち避難だって間に合わないということは、まさにね、レインボーブリッジを封鎖せよと同じ。いや、マジよ。封鎖できませんって言ってると同じもん。間に合わへんっていうことで。そうね。で、ここで最悪なね、未来というか、描かれてんじゃん、背景に。描かれてますね。ということは、これは起こらないフラグだと僕は思ってる。なるほど。そう、それはでもみんなわかんじゃん。でも、どうやって止めるのかがみんな楽しいところなんですね。そうですね。じゃあルフィを止めればバカーって言って、バチコーンって叩くんですよ。おお。モモを。そう。これ衝撃シーンじゃないですか。いや、びっくりした。ちょっと目出てもビヨーンって。舌も出てるからね、ベーって。全てを背負ってギリギリで立っている男に君は、この全てを背負ってって重いよね。すごい。背負ってくれんか、和の国よってやっぱ言ってたやん。金右衛門もね、花の都の人たち命も変わってるし、鬼ヶ島の人たち命も変わってるし、この状態で全てを背負ってるルフィの重みえぐくないですか。ねえ。過去一かもしれんよこれ。ね、それもなんか覇王色まとってバリバリなんよ。ルフィじゃなきゃカイドウは倒せない。ヤマトには分かってる何かがあるのかな。なんかヤマト知ってそうですけどね。で場面は変わりまして、このドクロドームライブフロアということでね、前までちょっとウイルスのね騒動があってようやく収まったなと思ったら、もうめちゃくちゃ強いやつらが集まってきちゃって、そうね、大変やね。もうとんでもないとこになってるね。これほんまに落ち着くとこないよね。今回もほんとゾロ VS キングっていう週なんですけども、どうですか戦いみたいな。いきなりかまいたちみたいなんでバンバン切られてて、なんやこれと思いましたけどね。プテラノドンって何が強いんかなって分かんなかったんですけど、まあ飛行士やからええかと思うんだけど、速さなんやな。確かにな。そう、もう多分ピストルぐらいバーンっていく速さ、このスピードこそが多分キングの強さなんだと思って。確かに。そう言われてみたらめちゃくちゃ怖い。こんなでっかい鳥がさドーンってねえ、このビュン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 捨てた掃除のみたいな速さでね。あ、これ宿地使っとんの。そう、宿地使ってるかもしれない。そうか、一時地面蹴ってんの羽生えとんのに。羽生えてるのにね。海賊狩りのゾロがキングさんのマスクを傷つけやがったんだ。ああ、それ切れるんだよな。キングさんの素顔誰も知らねえもんな、ということで。そう。過去にどんな切り方したんや。もしくはめちゃくちゃ高いブランドものなんかもしれんね。いくらするもんでね。そう。怒るし怒るよね。おるおる。不思議よね。車買ったことある人いると思うけど、新車って買った時ほど汚れるよなんかね。俺友達乗せた時大概タバコ落とされたりとか、最悪や。ジュースこぼされたりとかするのよ。最悪や。2、3年乗ってからやってくれと思う。そうやな。なんで速攻それするみたいな。なんでや。何ですか。はい、はい、探求っていう技なんだね。探求っていうので弓っぽく弾いて、当たるインパクトの瞬間にドンって合ってるよね。可愛らしいね。当たる時にドーンって言ってくれるんやね。ドーン、はい、ドーンや。でゾロの方は三刀流ウルトラ狩り。はい、まあ僕がここ見て思ったのは、まあやっぱりこの虎と、まあこのトンドルツバメということで、阪神とヤクルトのこの優勝争いを表してるのかなと。虎が狩られる虎狩りというのが出てくるのはちょっと複雑な心境でしたね。これどこがツバメなん？でかすぎるけど。そうですね。ツバメのキングって可愛らしくないいや、一気に弱そうやな。でボコーンってことでね、その外壁みたいに破って外に出ちゃうんですけど、それ一瞬外出た時にもう一回疲れるんですよ。そうやね。そしたら落ちるんですよ。ゾロもびっくりしたからな。待ってって言ってるからね。そう、あ、ゾロがこんな慌てるってなかなか珍しいよね。戦闘中にね。そう。二刀流クリアランス、もう見たことない技、これいつ考えたよね。ですごいね、クリアランスを何個か使ったら一生飛んできるのかな。そう、多分いけるね。スーパーマリオワールドスーファミの時みたいにふーんって言ってもう一回ちょっと押してる、ふーんって。あ、はいはい、わかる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 わ。こういうやつね。マートで上がれるやつね。そうっすね。仕組みなんかな。はいはいはい。せめて限定死なせろ、許さん貴様もな。両方ともなんかブチギレさんということで。そうやね。いや、楽しみだね。いかがでしたか、今日のジャンプ。面白かったし、まあそもそもまだゾロはね、両目がまだ描かれてるからまだまだそこが見えないというか、まあ本気はここから見せてくれるんやろうなと思うんで。いやもう今も本気だと思うけど、なんか倒すきっかけっていうのは何なんだろうね。ルナリア族のなんか呪われた歴史とかも多分語ってくれるのかなってキングは思ってて、確かにね。それが終わったら多分気持ちよく散ってくれたらいいなと思って、ちゃんと武士道な感じするじゃないか。卑怯者のクイーンみたいな感じじゃなくて、そうですね。正々堂々として戦ってはるやんか。だからちゃんとゾロがちゃんと実力で倒してこそ礼を言うみたいな。お前の陰に飛べるようになったぜみたいな。飛べるようになったらびっくりするけどな。クリアランスもアドリブやったみたいな。そう。まあでもゾロもね、火を切る、まあキツネビ流も学んできたりとかしてきてるわけなんで、相性的にはすごい良さそうですけどね。そうね。
はい、皆さんどういう風な考察をされますか？感想を持たれましたか？よろしかったらコメント欄に書いてください。よっしゃー。はい、今日の動画感想が良かったよって人は今すぐ高評価してください。お願いします。ジャンプ界の高評価めちゃめちゃ励みになってます。そして僕たち月曜日ジャンプにワンピースが掲載される時はこうやって考察感想会を撮ってますので、ぜひチャンネル登録をしてください。僕たちと毎日ワンピースを楽しみましょう。そしてチャンネル登録をされてるあなた、隣のベルマーク通知はオンにされてますか？今すぐベルベルしてください。そして概要欄に貼っておりますけども、僕たち他のチャンネルもやっております。そして各種 SNS も運用しておりますので、ぜひ僕たちのプライベートのことも知ってください。Twitter とか LINE でやってますのでフォローしてください。よろしくお願いします。それでは See you。 バイ。小屋ちゃんクルーがこの夏アゲアゲ、楽しみいっぱい躍動感。クルーのみんなでもっと盛り上げて Twitter、LINE ライブ公式 LINE もやってるよ。フォローしてね。お風呂の前は小ヤッキーチャンネル。